いいじゃんいいじゃん、いい感じ。もう首だけ出してて、ね、面白い。3 2 1。こんばんは。飛び出そうとしてる。あ、ダメダメ。すいません。あ、ちゃんと前向いてる。あ、こっち向いてるか。いいよこれね。ああ、ちゃんとおとなしい。おとなしいよ。偉いじゃん。この首だけちょこんって出てるのがいいよね。これなら安心でしょ。カメラ邪魔だよっつって。ペロペロペロ。家の中でやった時はね、うん、ずーっとこっち見てたのよ。もう後ろ向いて。あ、そうなの。こっち見てたの。ペロペロ。これチャックが降りないようになんか工夫した方がいいかもね。もしかしたら。あ、そっか。うん、で今これほらチャックすぐ落ちちゃうから。あ、落ちちゃうの。だから飛び出ちゃうんだよ。あ、そうか。そうそうそう。いろいろ見てるね。そうそうそう。珍しいね。珍しく吠えたね。珍しく、なんで吠えたの。なんで吠えたんだろう。なんかいたかな。たまにね、なんで吠えたのか分かんない時あるんだよ。ある、うん、あ、それだと思うな。そっか。ズーム、パソも乗り心地が良さそう。全然ガタガタ言わないから。そうそう、ね、軽いし。ほんと親子だな。親子ないよ。こっちの方がやっぱり細いですよ。細くないってだから。一回鏡見た方がいいよ。ちょっと。この段差いけるかな。あ、いけるね。あ、これそこにちょっとストッパーやってみて。あ、そこね。うん。ストップ、ストップ、ストップするか。うん、あ、大丈夫だね。うん、あ、大丈夫だ。この坂でストップ効くんだったら大丈夫だね。そうだね、うん、やっぱなんかちょっと止めるときだけでも、あの、うん、ストッパーはやっぱ活用した方がいいらしいよ。うん、ペロ、よく効くね。なんかいつも朝ね、この公園にあのなんかおばさま集団がいてね、うん、そのおばさま方に大人気でパスタが。でパスタ大喜びでさ。大興奮でも。パスタちゃんってみんなに言われて、もう大橋すごいよ。みんなのところに行こうとして、そうじゃん。いや本当だね、汚っぽいよ。あ、ちょっといい感じで取れてるよ。そう。ここはで本当に、あ、すごい、あっちほら。あ、いっぱい来た、いっぱい来た。そう。あ、ちょっとそっち行こう。すごいすごい、ほら。おお、いっぱい来た。おお。すごいよ、ほら。どうしよう、ここ。全然見てないけど、全然興味なし。看板に興味があるみたいな。あ、すごい。あ、すごいすごい。いい絵が撮れてる。立派な鯉だと思う。そうだね。お宅の実家で昔飼ってたでしょ。そうよ。いたのよ。あ、いっぱい来た。いっぱい来た。すごい。何してんの、パスタ。パワー。出てきた。退屈だったのかな。こっちから見ようとしたんじゃない。いや、まさか。だってここあれでしょ。ああ、まあ確かに。これ見ようとしたのか。どうした。あ、見てる見てる。人の方見てるそうだね。本当親子だな、この二人。確かにないから。いい顔するね。すっかり落ち着いちゃったんだけど。さっきの家での様子とは全く違い。目立ちますよね。
なんかおばさんがこんなスタイリッシュななんかカーテン合ってるでしょ合ってないよもっとなんか おばちゃん臭いやつの方がよいしょで出たがんないんだけどなんか居心地よかったのかそういうダンス出るよ、何出ないの、珍しいちょっと監査先輩おじさんもみじくんもみじくん定着しちゃったじゃん、もみじくん出るよよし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 ちょっとぐるぐるするんだよね。ドスンドスンやってきてね。ペロペロ。そうそう、運動したがる割にはすぐに疲れる。でベンチで座ろうって行くんだよ。ペロ。今日は気持ちいいよ。これが。そうそうそう、洗ったばっかだから。ね。やっぱお店でやると全然違うわ。違う感じでしょ。うん、なんかすごいサラサラしてるよ。でしょ？うん、そうなんだ。すごいよ。ペロいつも毛並みがいいけどさ、ペロもっとちょっとこうやってね、ね、ゴワゴワしてるからね、そうそうそう、今日サラサラしてるもん、ね、なんか新品のタオルみたいな立派なパーク座りやな、ペロよかったね、ペロちゃん、そうそう、疲れてきてねすごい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 ね、ボアストちゃんパス座んなくていいの、あ、やった。やったよ。あら。はいよ。はいよ。で、お宅が座るの多分座るよ。うん、よいしょ。ほら。そうそう。連れの人が座ると一緒に座るのよ。でもなぜか、なんだこの距離はこの距離感は何なんだ一体反抗期の息子と親みたいな感じあんま近づくなよみたいな、もみじくん、おいしいよもみじくんって、名前違うんですけどもみじくん、おいしいよパッサくんです息子の名前間違いないのもらえますかもみじくん、おいでお、来た。あ、来た。ハスタちゃん。ペロ。ハスタちゃん。来た来た来た。反抗息子が来た。反抗息子来たな。もみじくん来た。反抗期終了。もみじくん来た。で、おたくさ、パスタって名前たまに忘れるからさ、もみじでもう覚えちゃうんじゃない？たまにパスタって名前忘れるでしょ。そうだね。うん、まあカタカナだしね。うん、まあなかなかない名前だしね。そうよ。犬としては。うん、ないよね。パスタじゃないよね。なんかねこのムスっとしてんだけど。口がムって言ってる。本当。ムって。ペロ。もう眠そうだな。眠そうだ。あ、もうやっぱり、あ、そうか、ベンチはもう休むところっていう感じでいる。あ、もう分かってる。そっか、そっか、もう走った瞬間にもうベンチ行きたがるから本当、うん、あ、そうなんだ、もう走って、走り終えたらもうすぐにベンチのところに行こうとして、あ、そう、あ、そうなので座ろうってやって、さっきみたいにやってくる、本当、うん、寒くないの、寒くないよマジで、うん、どんだけ暑がりなのペロ
まあ、パスタも相当暑がりだからそうだ、ね、全然寒くないだろうけど、うん、言ってたねちょっとあれと一人ずつと優しみは違うけどだからお宅が痩せてるっていうのそうよどの世界線に生きればあんたが痩せてるってなるんだよアフリカは確か太い女性の方がなんかあれなんだよねそうそうお宅なんかアフリカじゃ行けば人気出るかもしれないモテすぎて困るよね絶対ないわ絶対ないわほらそれはないって感じするそれはないペロッと、この白は白そうそう肉球ね肉球ねまだプニプニするでしょ、うん、なんかだいぶ硬くなってくるらしいよあ、そうなの、うん、へぇープニプニしてるよほら、いけばったこれ気持ちいいやら柔らかいんだもんそうそう、柔らかいよ、うん、アンドターンシャレてるよね、随分そうだねねえ最先端行っちゃってんじゃん、パッタちゃん見た目だけでしょ皆さんお座り、青山でも平気じゃない。これでやって。パスタちゃん。もう全然見る気もしなくなっちゃった。この前家だとずっとこっち向いてたね。あ、そうなの。やっぱ外の景色がいいから。そうだね、いろいろね。まあそうだね、飽きないね。